どうも、ハイチです。突然ですが、ハイチのプチ相談シリーズやっていきましょう。で、今回の相談がこちら。祝日とか休日に、午前中からダラダラしちゃうと。気持ち的には午前から勉強したいんだけど、ダラダラしちゃって、結局夜しかやらないとか、結局一日やらなかったってことになってしまう。で、午前中からやるにはどうしたらいいですかという相談でございます。で、これの答えは、もうとにかく前日に決める。何を決めるって、翌日勉強するスケジュールを前日に決めるんです。これね、勉強すること、何をしようかなって決めるのって、ものすごいエネルギーが必要です。特に受験生は、あれもやんなきゃ、これもやんなきゃって思うから、あ、どうしよう、どっち先にしようかな、あ、でもこれもやんなきゃ、あれもかよ、どうするみたいな、なって、わーってなって時間だけが過ぎるみたいな。で、時間かけてやった分エネルギー使ってるから、もう決めただけで、あー、決まったー、でもちょっと休憩、みたいな。で、休憩2時間、みたいな。で、悪循環になっちゃうので、その前日のうちに明日の午前中にこれやる。あとタイムスケジュールも決めてね。何時頃にこれをやるって決めていく。っていうのを絶対やるといいです。これだけでもかなり違う。で、そのやることを決めるときのポイントとしては、量を多くしないっていうところ。確実にできる量だけをまず決めておくの。で、これは多く決めてしまって結局できなかったってなると、できねえじゃんって言って自信がなくなるから自分。まあ、結局自分ダメじゃんってなっちゃうから。で、そうならないように確実にできる量を決めておく。で、それで時間が余って気持ちに余裕があったら、あれの時間余ったなってちょっとプラス的やろっかなみたいな風にやったらいいだけの話なので、いいかな。翌日の自分を楽にしてあげるの。翌日の自分を楽にしてあげるために、今日の自分が明日のスケジュールを決めてあげるっていうのをぜひね、やってみてください。